でんでん虫の悲しみ、にーミナ一匹のでん,でんでん虫がありました。ある日、そのでんでん虫は大変なことに気がつきました。私は今までうっかりしていたけれど、私の背中の殻の中には悲しみがいっぱい詰まっているではないか。この悲しみは、 どうしたらよいでしょうでんでん虫はお友達のでんでん虫のところにやっていきました私はもう生きていられませんとそのでんでん虫はお友達に言いました何ですかとお友達のでんでん虫は聞きました私はなんという不幸せなものでしょう 私の背中の殻の中には悲しみがいっぱい詰まっているのです。と、はじめのでんでん虫が話しました。すると、お友達のでんでん虫は言いました。あなたばかりではありません。私の背中にも悲しみはいっぱいです。それじゃあ仕方ないと思って、はじめのでんでん虫は、 別ののお友達のところへ行きました。するとそのお友達も言いましたあなたばかりじゃありません私の背中にも悲しみはいっぱいですそこではじめのでんでん虫はまた別のお友達のところへ行きましたこうしてお友達を順々に訪ねて行きましたがどの友達も 同じことを言うのでありました。とうとう、はじめのでんでん虫は気がつきました。悲しみは誰でも持っているのだ。私ばかりではないのだ。私は私の悲しみをこらえて生きなきゃならない。そしてこのでんでん虫は、 もう嘆くのをやめたのであります。